前期1番ロシアファーストカップアルペンシア2日目、ゼッケン2番これもロシア、この人邪魔なんだよさっきから場所を変えない。県3番誰ですか？桜子。はい、ゼッケン4番、恵美子。はい、スタート取れる？カーの前半、1本目でも、探りに行ったと絶対がないので、ちゃんとかわせて進んでいく。ちゃんとかわせて進んでいく。強く踏めたことはないけども、一回ずつでちゃんと探らないで。スキーを辿り着けた状態で、ゲートの後側に向かって県5番、安藤。はい、安藤は先にしてます。特に急斜面に入ってからそこの時スタート直後は結構シャキシャキ取れると思うんで、急斜面に入ってからキュッとすることなく妥協することなく、はい、セルビア昨日のチャンピオンです。ゼッケン6。おお、危ない。はい、昨日チャンピオンだったセルビア人はアウトです。やっぱり長くなっちゃって、どんどん落とされてきた。これは早いのでそういうこともあるということですね。とにかくシートしてスピードがあるのに風向きがないと、いいわけないので、スピードがあるわけだからちゃんと風向きってゲートに決まれると自信持って。ゆきな、2日目1本目。トミー・ユキナ選手。おい、しっかり。ゲッ！おい！おみえ。はい、千崎。
あぶね。はい、新たな1本目。アサミ、ゼッケン1番ザンスロベニア、ゼッケン2番ロシア、ゼッケン3番韓国トムかな、はい、ゼッケン4番を越し、はい、ゼッケン5番深夜、はい、ゼッケン6スロベニア、ヤコブ。はい、第7番ゼッケン7番台、
はい、小山恭平。はい、京介1本目。はい、たかし1本目。おいおいます。おい、はい、K、 1本目。はい、新た2本目。さあ、見たった、さあ見荒井美代。石橋。
はい、1本目8位、桜子。はい、1本目5位安藤。これが5位か、これが1本目4位清澤。1本目3位ロシア。おい、はい、1本目にチェコ。1本目ラップロシア。